ウインク。本当に目開けたままいびきかいてる。後ろ動いて怖い。これ好きやもんね。こうしたらいびきかく。帰ってきた帰ってきた。寝てない本当に目開けたまま。え？寝てるよ。あ、起きとるよ。起きとった？起きとったね。だって。おきちゃんがなんか向こうでいたずらし始めた。めっちゃ来るわ。しおちゃんリラックスしててね。ね。もうそのまま寝なさい。